とことんやり込む、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日も古代狩りにこもっていきたいと思います。昨日もね、夜にちょっとやったんだけども、ダメだ。全然出ない。よくない。なので、今日は、出てくれるでしょうか。狙いは、ソウルダンサーのローブですね。古代人がタイニースコージ、ものすごく倒しにくいやつです。では、やっていきます。頑張ろう。それでは、周回終わりました。昨日、京都でもう、7時間ぐらいは回ってるな。めちゃくちゃ回ったよ。で、今日がね、あんまり、出なかった。古代人の数もちょっと少なめだったし、そもそもこのね、ソウルダンサーのロープが出にくい日だったね。どうでしょう。まあ、一応ね、魂のロープも撮ってます。でもこれは動画的にね、少ないならあんまりだなと思って撮ってるだけで、やっぱりソウルダンサーの方がいいのよ。30% のね、ダメージ無効があるので、まあまあ見ていきましょう。とりあえず最初にね、魂のローブを見ていきながら、どんな黄金がついてるのか。まあ、それで大体今日ね、出るか出ないかがわかると思う。臆病。ライフブースト。ライフブーストもまあいいんだけどね。リサイクル。アクロバット、ダメ。こんなもんか。そうか。こんなもんだよね。いや、やっぱ今日少なかったわ、ものが。物が少なかった。で、やけど、ダメですね。で、こっちは、激高。残り、10個出るかな？いやー、普通のローブが全然良くなかったからね、出ないかもしんない。あ、これは、あ、そうか、昨日のやつだ。昨日、とりあえず、防護3がついてるので、取っておいたやつですね。でもね、妥協はしたくないんだよね。そうね、妥協はしない。エンチャントは、もう4つ決定です。クールダウン、そしてポーションバリア、で、魂の袋と、ソウルフォーカス、だね。まさかね、ソウルフォーカスを探すようになるとは思いませんでした。影凸か。まあ、そもそも、影化しないから、合わないな。無謀に、いりません。スピードシナジー。まあ、いりませんね。無謀に、いやー、出ないな。出ないよな。影凸に、あと4つ。ソウルフォーカス 3! 来た！出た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 ！あ、出たよ、出たよ。当たった、当たった。よし。じゃあ、あとは、エンチャントを、クールダウン、ポーションバリア、魂の袋か、にすれば、終わりだ。よっしゃ、終わった終わった。これ何日間かかるかと思ったんだけど、2日で終わった。よし。他は？いらない。あ、おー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 、こっちでもいい。あ、こっちはいらん。ああ、二つ来てる、二つ来てる。あ、じゃあこれもいらんわ。やった！ソウルフォーカスもあるし、ポーションバリアもある。なんか二種類作ってもいいかもしんないね。魂の袋が、もしかすると、いらないかもしれないんで、魂の袋のところを、別のやつに変えてもいいね。ポーションバリア、ソウルフォーカス、クールダウンに、まあ、跳ねぴょんしていくから、デスバーターか、タンブルビー。うん。あ、ヘルスシナジーでもいいね。うん。まあ、2種類作ろうか。とりあえず、俺が考えてた、ソウルフォーカス、魂の袋、クールダウン、ポーションバリアのやつと、クールダウン、ポーションバリア、なんだっけ、ソウルフォーカスか。と、ヘルスシナジーがいいかな。もともとちょっと、打たれ弱そうなので、シナジーが一番向いてるかもしんないね。うん。まあまあ、選べるような感じでちょっと
作っていきたいと思います。2つ出た、終わった。はい、ということで今日はですね、ソウルビルド用の防具、ソウルダンサーのローブ、探しましたけども2つ出た。なので、ちょっとね2つカスタムで作り込んでみようと思います。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。